ホームセンターショーにやってきました。今日はここに来てる方にですね、ホームセンターの活用術聞いてみたいと思います。ここにいた人、スーパーが近くてよかったと思ったら自分なくなっちゃうんだもんね。そうだよ、そうなんだよね、うん、ねえ、京成江戸川のあそこにね、京成ストアから入ってたらよ、無理かなくなって、ここでパッて買えた人があっちまで来るとあると思うんだけどね。どう遊べばいいですか。コンビニだってみんなショックだけど、パッていなくなっちゃったな。例えば何があります。大きいものが、大きいものが、大きいものがスプーン、スプーン、そこにコンビニがあって、それでみんなあれちゃってるから便利に使ってるからな。え、何？結婚式のファーストバイトに使ったって。なるほど、面白い。じゃあファーストバイトですって言って、でかいだろ。大きいコーンを持ってます。あのマラソンとかで使えるような。これ気にしてんだよね。ホームセンターすごいっすね。さらに会場にはですね、DIY 女子部という方たちもいました。家族のためにやってんのにうるさいって言われちゃう場合とか、あとはありますか。軽トラックも借りれるので、